2023年4月6日、2年連続でアマチュア横綱になった中村大輝のしこ名が大の里に決まりました。学生時代の実績から所属部屋が注目されていましたが、元横綱の稀勢の里が師匠を務める二所ノ関部屋へ所属が決定し、話題になりました。そんな中で、二所ノ関部屋には元吉風の中村親方がいるということで、本名の中村はしこ名として使えず、どんなしこ名になるのか注目が集まっていた中での発表にもなりました。こうしてシンプルで覚えやすいしこ名をもらった大の里ですが、初めてしこ名をもらった時の感じ方は人それぞれです。元横綱貴乃花の父である元大関の貴乃花は、初めてそのしこ名をもらった時の印象が良くなかったそうです。元大関貴乃花は土俵の鬼と言われた第45代横綱初代若乃花の弟です。細身で金星の取れた体格と甘いマスクから角界のプリンスと呼ばれました。また元横綱の貴乃花と若乃花の父親で、大相撲史上屈指の人気を誇った力士でもあり、旭日賞も受賞しています。幕内最高優勝を2回経験していますが、横綱に昇進することはできませんでした。そんな貴乃花ですが、もともと本名の花田というしこ名で相撲を取っていました。ですが1969年の夏場所に貴乃花としこ名を改名します。これは幕内を3場所経験して十両へ落ちたのをきっかけに、師匠であり兄の双子山親方が心機一転にということで改名を考えたのが理由です。ただこのしこ名、後に本人が、最初はなんだこんな女の子みたいなしこ名と思ったよと明かしており、印象は良くなかったといいます。鷹という字は親方から依頼を受けて、日本生命数理研究会主催者の山口春久さんが画数と生年月日などから選んだものだったそうです。ただ一般的な力士のイメージからは遠い字でした。いずれは若乃花にという声も根強かったといいますが、貴乃花は後に、こんないいしこ名変える必要ないですよと言ったそうです。そして悲壮感漂う表情と細い体で超人的な粘りを見せる姿から、しこ名と一体化するまでの時間はかかりませんでした。現役を引退してからは双子山部屋で貴乃波や貴闘力を育て、次男の貴花田は貴乃花を受け継ぎます。そして後に貴乃花にしこ名を変え、平成の大横綱になりました。現在も貴景勝が大関として活躍しており、貴のしこ名は受け継がれています。このようにしこ名には様々な由来があり、しこ名だけで所属部屋が判断できることも多いです。今回二所ノ関部屋に入門した大の里もしこ名には由来があります。大の里は身長193センチ体重175キロという恵まれた体格を有しています。この体格にちなみ、大正時代から昭和初期にかけて活躍し、相撲の神様と呼ばれた元大関の大の里から名付けられました。大の里は、このしこ名に恥じないようにしっかりといいものにして、大の里という名前が全国に広まるように頑張りたいと思いますとコメント。しこ名が決まる前は本名の大輝をしこ名に描いていたといいますが、このコメントを見ても本人はしこ名に対してマイナスなイメージは持っておらず、前向きに考えているようです。ちなみにこのしこ名は、師匠である二所ノ関親方が出世した時に稀勢の里というしこ名以外にあったもう一つの案だったそうで、期待を込めて名付けられていることがうかがえます。しこ名の誕生は江戸時代、興行としての勧進相撲が始まった頃からと言われています。戦国時代などの相撲取りは本名かそれに準ずる通り名で相撲を取っていました。そして職業として相撲を取る者が現れたことでしこ名が用いられるようになりますが、当初は荒々しいものが多かったといいます。そこから寛世紀になると、現在に通ずるような勇ましさだけではなく優雅さを強調した山、川、花、海などの文字がしこ名にも使われるようになりました。ですが近年は昔ほどしこ名に川や海が使われなくなっています。これは川は流れるもので、星も流れる、足が流れるというので好まれなくなったとされているからです。また古都欧州やバルトなど郷土を遠く離れた外国出身の力士が郷土ゆかりのしこ名をつけることもあります。バルトは母国のエストニアが面するバルト海から名付けられましたが、強引な当て字の使用だったこともあり、当時は批判の声もありました。現に横綱審議委員を務めていた内館牧子は、
安直な名付けであるとして名付け親でもある親方の責任を問う論調のコラムを寄せたこともあります。またトンガ出身ということで南の島と名付けられた力士がいましたが、勝ち名乗りの際に行司がしこ名を忘れてしまい、トンガーと呼ばれるなどのハプニングも過去にはありました。貴乃花が一時代を築いた際には、カタカナののやひらがなののよりも漢字ののの使用が多くなったり、大鵬の影響で白鵬や極天鵬など、大鵬部屋以外でも鵬のしこ名が増えたりしています。本名で取っていた力士などは、十両昇進を機にしこ名を変更することも多いですが、2017年には各力士がしこ名について考えを持っているので、十両昇進を機に無条件にしこ名を名乗らせることにはもろ手を挙げて賛同できないという意見も出ました。しこ名には様々な思いが込められていますが、時には験を担ぐこともあります。北斗海は大関昇進時、本名の星から改名する際、出身地の十勝から取って北斗海にする予定でした。ただ親方から10勝止まりのようで縁起が悪いと言われたため、読み方はそのままで北斗海と名乗るようになります。またかつて健康という力士がいました。この力士は入門前の荒れた生活と不摂生で顔色が悪かったことから、行司の木村和一郎に健康を願って健康と名付けられます。一般には武器の名称である剣という文字も、剣は折れるものという意に通じることから、長年しこ名に使うことは避けられてきました。このしこ名を親方は止めますが、健康は堅くなに譲らず、一生このしこ名で通します。そしてかねてから健康に気を使っていた健康は、巡業先に大量の青汁を持ち込み、健康管理にも努めていました。ですが現役中に奇病にかかり、30歳の若さで亡くなるという悲劇的な結末を迎えてしまいます。その後は以前にも増して剣の字は使用が避けられるようになったようです。2000年代に入るとキラキラネームが増えたこともあり、2010年頃から個性的なしこ名で土俵に上がる力士も増えました。改名することで気持ちが変わり、相撲内容が良くなることもあります。力士にとってしこ名はそれくらい大事なものなので、つけられた本人も納得できるようなしこ名がつくのが一番でしょう。いかがでしたか？様々な思いがあってつけられるしこ名ですが、受け取った方の感じ方は人それぞれです。貴乃花も最初はよく思っていなかったようですが、後にこんなにいいしこ名はないというほどになりました。貴乃花も改名してから番付を上げており、心機一転して頑張れた理由なのかもしれません。そしてしこ名は受け継がれ、大横綱の貴乃花が誕生します。もし貴乃花というしこ名が気に入らず改名していたら、貴乃花にまで受け継がれることはなかったでしょう。